ここは北海道の根室本線新得駅です。今回はまずこの新得からひたすら根室本線に乗車して、滝川まで行きます。この根室本線は新得から東鹿越までの区間が2016年の台風で線路が破壊されてしまって、それで今も復旧されていないので代行バスで行く形になります。この代行バスも鉄道と同じようにこの発車時刻の電光表示のところに行き先東鹿越乗り場駅前というふうにちゃんと表示されていて、これちょっとすごいなと思いました。代行バスって言ってもすごい立派なこんなバスで運行してくれるみたいです。新得駅を出発すると国道38号線を通り仮勝峠を越えていきます。現在の根室本線の線路はこの国道38号とは反対側のちょっと離れたところを通ってるんですけども、その現在のルートは、確か1960年代だったかに新しく切り替えられた新線なんですよ。でそれまではその新しい現在の線路に切り替えられる前までは、こちらの国道38号と同じように、仮勝峠を越えるルートで根室本線が通っていました。なのでこの代行バスはその昔の根室本線を復活させたかのようなルートで走っていくので、鉄道好きの人からするとなかなか面白いんじゃないかと思います。その昔の仮勝峠越えの根室本線は日本三大車窓のうちの一つにもなっているので、その日本三大車窓に近い景色がこの代行バスから見えるのではないでしょうか。そしてここは新得を出発してから一番最初の停車場所、サホロリゾートです。ここにはホテルとかスキー場とかがありますので、ここで乗り降りする人が割と多いです。今回僕は進行方向右側の席に座ってるんですけども、どちらかというと進行方向に向かって左側に座った方が景色がいいと思います。ですが、今日は平日の割には割と乗ってる人が多くてですね、もう左側の席が埋まってたんですよ。まあ、なのでまあ仕方なく右に座ってるんですけども、右側に座ってもねこんな感じで山が見えるだけなのであんまりね景色がいいと言えないんですよね。どちらかというとやっぱ左の方が、下界を見下ろすことができていいと思います。仮勝峠を越えて落合駅に到着しました。この現在代行バスが走っている区間はあくまで2016年の台風の影響で、線路が壊れてしまったので、まあ、この代行バスで運行しているということなので、まあ、廃線になっているわけではないんですけども、まあ、JR 北海道側としては、まあ、この、ね、田舎の利用客がほとんどない路線をお金かけて復旧させても、まあ、赤字になるだけなので、まあ、ほぼほぼ、まあ、ほぼほぼというかもう確定ですね。確定で今後廃線にする予定にはなっているみたいです。なのでこの落合駅の駅舎もですねもうだいぶ錆びれている感じでしたね。台風の被害を受けたのが2016年で、現在が2022年なのでもう6年経ってるわけじゃないですか。で本気で復活させようと思ったら、まあ、割とすぐね線路復活できるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、6年経ってもね全然復活させずに、こうして代行バスでやってるっていうことはもうそもそも復活させる気がないっていうことなんですよね。まあ、なので、まあ、北海道の路線はね最近ここ数年でどんどん廃線やら廃駅やらが出ていますけども、やっぱりこの鉄道で維持していくっていうのは本当に大変なんだと思います。そんな話をしているうちに代行バスの終点東鹿越に到着しました。新得から約1時間ほどの乗車でした。東鹿越の駅に到着しました。ここから鉄道の旅です。この代行バスが到着してから僕が今から乗るあの列車が発車するまでだいたい7分ほどありますので、まあ、いい感じの乗り継ぎになってます。さてそれでは乗っていきますか。ちなみに向こうが今普通になっている、今代行バスで乗ってきた方面ですね。新得の方向です。じゃあこの列車に乗って終点の滝川まで行きます。ありがとうございます。
東シカゴを出発して最初の停車駅は金山です。金山っていうと東海地方出身の僕からすると名古屋にある大きな駅を思い浮かべるんですけども、こんな北海道の山奥にも金山という場所があります。まあ、それにしてもすごいいい景色ですよね。やっぱり北海道は雪のある季節に旅行するのがいいなと個人的には思います。そしてさすがに眠くなってしまって少し寝れたんですけど、起きたら富良野に到着したところでした。この富良野はすごい人気のある観光地で、ここにも書いてありますけども、北海道のちょうど真ん中にある町です。また少しうとうと寝ていたら突然すごい急ブレーキがかかったので、何かと思って外を見てみたら鹿がいました。まあ、北海道でよくあることなんですけども、こんな感じで鹿とかの野生動物が急に線路内に飛び出してくるんですよ。まあ、今回はね接触しなかっただけ良かったですけど、まあ、危ないですよね。滝川に到着しました。でここからあと5分後に来る特急ライラックに乗り換えて札幌まで行きます。これですね、17時2分発の特急ライラック札幌行き。今回は指定席を取っています。チケットホルダーご利用のお客様は切符のお取り忘れにもお気をつけください。
札幌出口右側1番線の到着です。お乗り換え列車ご案内いたします。小樽行き普通列車降りました向かい2番線から18時4分、小樽行き快速エアポート175号、降りました向かい2番線から18時11分、新千歳空港行き快速エアポート182号、6番線から18時12分、苫小牧行き普通列車6番線から18時3分、学園都市線北海道医療大学行き10番線から18時15分のお乗り換えです。特急ライラック34号をご利用いただきましてありがとうございました。終着の札幌到着です。出口は右側1番線につきます。足元にご注意ください。特にお子様連れのお客様は手を離さずにお降りください。今日も JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございました。またのご乗車をお待ちしております。札幌に到着です。あ、やっと着きましたね。本当に長かった。やっぱり札幌は都会ですね。久々に来ましたよ札幌。まあ、昨日から北海道来てるけど今回の旅で札幌に来るのは今が初めてですから。今日の朝釧路を出発したのが11時半ぐらいで、今が18時ですから、まあ、約6時間半ほどの旅でしたね。いや、めちゃくちゃ長かったですよ。まあ、釧路から札幌なんて普通に特急で一直線で来れば4時間ぐらいなんですけども、まあ、今日はすごい遠回りをしてのこのこ来ましたからね。それでは札幌に到着したところで今回の動画は終わりにします。ありがとうございました。